はい、ということで、はい、原宿メモリアル122週その2でございます。はい、そうでございますね。はい、通算ですね。はい、774回。おお、774回、37までもうすぐですけどね、うん、惜しいんですよね。これなんか語呂合わせなんですか。七子ってこと。七子のゴンベイの七子。あー、なんか2チャンネル的な感じですか。そういうわけでもない。テストの時は必ず名前書きましょうよっていう教訓です。なるほど。0点になりますからね、名前ないとね。さすが塾の先生。うん、まあまあいいんですよ。じゃあ今日参りましょうか。はい、ローガン・ラガーズの原宿メモリアル。さて、毎度恒例都道府県キャッチコピーでございます。今日はね、はい、今日のお題はなんと長崎県。おお、長崎県。ね、押すタイミングが与えなかったというね。はい、ね、さあ長崎県ですけども、はい、長崎県といえば、長崎県といえば、うん、僕はやっぱりね、僕から言わせてもらいますとね、どうぞ。まずカステラ、カステイラ、そこ来たか、はい、カステイラ、はい、and デジマ、デジマの相撲取りの、あ、yes yes yes、うん、いや違うんだよね、はい、違うのよね。うん、はい、あとは島原の乱、あ、まあデジマに関わってますけどね、島原、ね、鎖国のね。鎖国ばっかしてないだけのもんなみたいな。天草四郎ね。うん。時貞。はい。ね。うん、あと、まあ、原爆落とされた。ね、うん、はい。かな。おぉ、そんなとこですか。ああ。ハウステンボス。ハウステンボスね。うん、うん。オランダ村。オランダ村ね。うん。うん、かな。おぉ。芸能人はどうですか。長崎、天草四郎ですよ。天草四郎芸能人かな、うん、芸能人ですよ。有名人ね。有名人って枠で。まあ、有名人はね。うん、結構有名な人二人いるんですけどね。二人、結構有名が二人、かなり有名な人が二人。ヒントは？ヒント？うん。一人はね。はい。結構長崎ネタもよく喋ってる。花輪さん。それ前回の佐賀県ですから。はい。あの、40歳ぐらいのイケメンシンガーソングライター。うん、40、あ、はい。あ、キュアメンマカオフカーってやつ一人ですね。言ってません。クムをずっとし合わせも。同じものを描いてると思うんですが。あの、ずるい人ですよね。ずるい人。40歳にもらったあんなイケメンで、なんだこの野郎って。ねえ。マーシー、あ、マーシーじゃない。うん、マーサー。まあ、福さんと、はい、うん、あとはもう一人、あの精霊流しって知ってますか。あ、お前を嫁に、そうです、もらう前に、あれ自体がだって舞台が長崎でしょ。タララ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 、うん、違いますけどね。日本で一番コンサートをやってる歌手ですよ。へえ、なんかあれですね、そう考えると出ずっぱりですね。どういうこと。長崎出ずっぱりですね。出ずっぱり。まあでも素晴らしいですね、はい、うん、なんかこう長崎って九州のね端っこの方でね、はい、はいはい、いまいちこう存在感なさそうなイメージはあるじゃないですか、名前からすれば。うーん、まるででも九州の中だとあれかなって気がしますけどね。うん、なんか九州の中だけじゃなくて日本の中で、うん、いい地位を占めてるんじゃないかと。あ、いい地位を占めてるってことね、うん。確かにね。やっぱ。僕はいい父が好きですけど、いい地位を占めてるんじゃないかと。はい。思いますが。個人的な性癖はね。はい。はい、まあいいんですけども、ね。ピン、大体、まあ、ニュートー、ピン、はい。はい。はい。ピンクのニュートー、まあ。はい。私がじゃあ調べてきたのを今。ピンクのニュートー、はい。ちゃんぽん。うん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 、これちなみに長崎県で思い浮かぶものランキング1でしたね。名前そのままですもんね、長崎ちゃんぽん、ね、ちゃんぽん、こビール飲んでカクテル飲んで焼酎飲んでちゃんぽんみたいな。なんで無言のあれなんですか。はい、皿うどん、まあ似たようなもんですよね。似たようなもんですね、うん、はいはい。とグラバー園、なんすかそれ、わかんないね、うん、なんかあのお屋敷みたいです。
リンガーハットじゃないんですか？リンガーハット違う、はい。帽子じゃないですよ。お店ね。イエローハット、ね、はい。女性が入りづらいからってね、リンガーハットの女性専用店みたいなのができるらしいです。あんないらないですよ、うん。最近普通のラーメン屋にも女性いますもん。松屋にも。いますもん。ね、はい。それからこう、読み方違うかもしれない。裏上天主堂っていうのかな。なんすか、それは。これね、教会みたいですね。あ、やっぱりキリスト教の流れですね。うん。あと、まあ、さっきあったオランダだけども、坂ね、坂道。坂がいっぱい多いんですよ。へぇー。オランダ坂って言います。それから、佐世保バーガー。あと平和公園ね。まあ、原爆、ね。うん、はいはいはい。そんなところですね。うん、個人的には、はい、長崎は今日も雨だった。雨だった。っていう曲がね。あります。長塚京三さんですよね。違いますよ。なるほど。それ誰の歌なんですか？クールファイブですよ。前川清さん。内山田博さん。あ、そうそうそう。んなとこじゃないでしょうか。さあ、じゃあどんなキャッチコピーにしていきましょうか。ちなみにさっき全然名前触れませんでしたけど、生瀬さんなんで。お前を読めねえ。名前をちょっと触れといた方がいいかなと思いました。あの、僕、さだまさしさんのあの、遥かなるクリスマスって昔コピーしましたよ。あ、そうなの、メリークリスマス、うん。二人のためのワインと。なんかなんとなく横文字が似合わないよね。さだまさん、さだまさん。はるかなる聖夜とかにしてほしいですよね。そういう問題なのかな。はい。さて、なんと、どんなキャッチコピーでいきましょうか。そうですね。まあ、うん、食べ物がね、いっぱいあるっていうのは結構ポイントかなと思う、ね。皿うどんとかね。ちゃんぽん、カステラ、皿うどん、佐世保バーガーだけど4つありますから。うん。私が1つ考えたのは。はい。ちゃんぽんもカステラも、皿うどんも佐世保バーガーも、全部オランダ。これどうでしょう。うまいな。うまいのか。うまいな。で、もう一つは、ね、はい。長崎といえば、うん、チャンピオンだよね。チャンピオンじゃないよ。チャンポンでバカ全く。おっこわ。島原、島原。って。気に入った。一発合格ですね。この島原思いつくのがですね、5時がかかりましたね。おめでとう。その、なんだろう、その最初の、その違うよみたいな下りは、いつも通りだったんですけど、まあ長く最後に島原って言ったのが良かった。ありがとうございます。これはいい。ああ、そうですか。じゃあ、それにしましょう。2個目のやつ。2個目の方ですか。はい。わかりました。もう一回お願いします。はい。長崎といえば、はい、チャンピオンだよね。長崎といえば、チャンピオンだよね。チャンピオン、ここチャンポンとかけてるわけですよね。そうです。わざわざ言うものようなことじゃないですけど。うん。はい、そしてチャンピオンじゃないよ。チャンポンだよ、全く。チャンピオンじゃないよ。うん。あららら、じゃないよ。うん、チャンポンだよ。全く。うん。はい。お、怖い。おー、こわっ、うん、島原。そこいいな。この、おーこわ、島原だけで僕は本当は好き、いいですもん。まあでもね、うん。前振りがないと、なんだかわかんないからね。はい。というわけでございまして、長崎県のキャッチコピー、見事決定いたしました。ね、九州もう少し来週も攻めていきます。本当終わっちゃいますよね。もうね、はい。攻めていきますので。はい。はい、では今日この辺で。バイバイ。さよなら。